では、アサシンクリードシンジケート最後のシークエンス、続きを再開していきたいと思います。で、今、アバーラインのとこに行くということで、アバーラインのとこに来ました。フレディ、スターリックは衛兵に手下を紛れ込ませて、何人か人質にして、武器はあそこだ。よし、偽の衛兵を片付けて捕まってる連中を助け出す。どうやって見分けるなど不可能だ。ずいぶん信用がないんだな。お、時間制限ですか。どうすればいいんだろう。2分以内に6人殺害か。結構いるんだね、これ。君は何？よいしょ。本物はどこにいるの？ですね、結構敵がね。なりますか。下にもいるんだ。下にもいるっていうか下か。ちょっと暗くてよくわかんないけど、やりますか。行きましょう。時間制限がないなら。シンジケートにしては珍しく対象者は暗殺しろということなので非常に楽ですね。じっとしてろ。いえいえ。で、あっちか。アサシンクリードは全シリーズに言えるけど、本当なんか映画を見てるようなね、感覚になりますよね。さてと、
相手してやる。本当はレッジアサシンしたかったな。よいしょ、手紙がある。どこにあるんだろう。まあ分かんないから、いや、そっちに行って痛い目に合わせてやろうか。終わったぞ。え、なんで今ダメなの。ほんとよくわかんないな、なんか。やり直したいなとかこういう感覚にならないと思うんだよな、シンジケート。あまりにも拉致とかもめんどくさすぎて。ユニティは何周もしたし、ローグも何回かやったんですけどね。知ってたかしら。なんてこと。大丈夫かい、お嬢さん。助けを呼びましょうか。舞踏会は苦手で。これを保管庫の場所、行って。それだけ？作戦は。時間がない。私もこれを何とかしたらすぐに行くわ。ジェイコブかわいそう、こんな水の中入って。うお、なんか、あちゃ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 、なんすかなんすかなんすか、熱いっすよ。おお、なんかこの滑るのユニティ以来な気がする。さあ保管庫、ちょっとアサシンクリードっぽい雰囲気ですね、これ。なんか、フォーとかローグみたいな感じ。もうなんかあれじゃん。エデンのかけら的なの使っちゃってんじゃない？もう、バリアみたいなの張ってるけど。完全にこれラスボスですよね。バリア張っちゃうもんな、銃構えると。何しやがる。作手だよ、警告したはずだぞ。だがお前は耳を貸さなかった。どうか安らかに。クライマックスって感じにはなってきましたね。ここまで来ましたけど。ジェイコブ、何これ。え、避けろみたいな感じか。ロンドンはすぐに
混乱から解放する。なんだなんだ。うわー出たー、エデンシリーズ特有の謎の。ミスター・スターリック、家まで送ってくれるのでは。それは失礼。では今から。すげえ再生した。すごいなラスボス。曲もかっこいい。うわーなんだこれ。出たー、このイライラ棒シリーズおなじみの。かっこいい、すごい。なるほどね、こういうターン制の試合なんだ。これあれだな、ユニティより楽かもしれないな。あのユニティのラスボスとかより。え、でもこれはどないしようと。え、はい、え、うわーい、待ってくれ、ちょっとお待ちなさいよこれ。え、これマジでどうやって避けんのこれ。こういう感じ。いやいや、降りろ。エデンの布めっちゃ強いですね。最高。え？え？ちょっと待って。いやー、ちょっと難しいぞこれは。うわー。あれれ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 れ。これは厳しいぞ。やめてくれー。うわうわ、出た。待って、すげえ大変かもこれ。ちょっと待てよ。私の町から去れ。ヘンリーグリーン。強い。弱ってきたな。スターリック、お前の時代もこれで終わりだ。まだ始まったばかりだ。ハンディ、ヌン、行きますよ。殺害する。それじゃ、行くわよ。私がいなければロンドンは滅ぶ。うぬぼれが過ぎるようだ。私なら楽園を作れたんだ。町は人々のものよ。あなたは一人の人間に過ぎない。私は騎士団の頂点に立つ男だぞ。過去のことだスターリック、終わったんだ。
俺たちもこれでお別れか。その方がいいでしょ。布をまとってロンドンを治めるのか。この布は他者の力を奪い取るのよ。それにあなただけ年を取っておじさんになっちゃう。死んだ方がマシだ。あなたはどう？混乱ばかり起こしたのに尻拭いまでしてもらって。俺には無理だよ。ジェイコブ・フライが遠慮？脅迫されてるの？ジョージに。あいつには無理だ。寂しかった。私ももう一度やり直すのはどうかな。俺もそうしたい。父さんだって全てを理解してたわけじゃないよね。ヘンリー。この世界は広い。その中心がロンドンだ。本当の中心じゃないかも。急いで来たんだけど大丈夫？もうすぐに列車に戻る。あの作戦は台無し？そんなことない。現場も向いてるわ。だから一緒に。いいですね。すべてが丸く収まって。すごいな。さすがはフレディだ。アバーラインお願い。陛下、ミス・フライ。お会いしたことが。言わなかった？アバーラインから三人が私の命を救ってくれたと聞きました。はい、陛下。ヘビー・フライ、こちらへ。それと、弟のジェイコブ・フライです、陛下。そしてこちらはミスター・ヘンリー・グリーン。ミスターフライ、ミスターグリーン、ひざまずいて。立ちなさい。あなた方に聖ガーター勲章を授けましょう。光栄です、陛下。アバーラインの言葉通りの方々なら頼りにしています。巡査部長は大げさに話す癖がございます、陛下。またお会いしましょう、ミス・フライ。はい。おいしいケーキを残してありますよ。父さんも喜んでるわ。デイム・エビー・フライ。さあ、ジェイコブ・フライ。列車まで競争だ。負けない。終わりました。これあれかな、エンディングとかっていうのは流れるのかな。毎回流れるけど。行くわよ。あ、現代編。
ドクターグラマティカのところへ。これじゃシグマチームにやられる。遅かったわ。でどうする。殺人は目標を達成するための最も非生産的な手段だ。殺そう。平気だ。援護して。スリムなクソ野郎に殺されかけたわよ、ベルグ。たっぷり痛めつけてやって。Them done the horrid murder on bloody stages that loudly crow their humility, lords and dames, chapels on the top. Oh, Berg, 強い。行こう。よくやったわ。エデンの布はいずれ取り戻せる。詐欺がクリステル。遮断される前にイザベルのコンピューターからデータを引き出したの。再生するわ。うるさくてすまないね。クローン製造にエデンの布が役に立つの？いや、エデンの布が巻かれると損傷をスキャンして細胞レベルで再構成する。クローンではなく先駆者を創造し直すつもりなのね。当たり。フェニックスプロジェクトの進行は大幅に早まった。アラン・リッキンに朗報を届けるとしよう。まるでクリスマスだ。アラン・リッキンってあれですね、ソフィア・リッキンのお父さんですよね。あれ死なないっけか、あの映画で。あ、どうだっけ、忘れちゃった。私です。あの布をお持ちしましたが、怖いんです。恐れるな。よくやってくれた。こいつもあれですよね、ローグとか出てくるね。あなたが怖いのではなく、誰かがあなたの行動を知ったら。役目を果たしてくれたな、我が使徒よ。そなたを救おう。そなたたち皆を救おう。先駆者ですね。何これ。スターリックを倒しテンプル騎士の力は弱まったが、ロンドンはまだ解放されていない。ロンドンの地区を全て制圧し、制圧したよ。もう影響力を詰めてルークスに栄光を導こう。ビクトリア女王がアサシンを助けを求めてる。新しいメモリー。あー、なんかクリア後のミニミッションみたいな感じかな。はいはいはい。あー、じゃあ今作はエンディングがないんですね。ユニティよりも若干現代編を映してるとはいえ、全く現代編に進みっていうか進展がなかったですね。ちょっと複雑かな。ローグとか4をやってる時にはなんか味方というか、こっちサイドに見えてた人物とね、ショーン・レベッカっていう、ワン・ツー・スリー世代の、なんかこっち側のキャラと戦ってるのを見るのは複雑だったんですが、
はい、とりあえずこれで、シークエンス9までね、9まで、全部やりましたので、ストーリーはここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。